待ってね。ぽーい。ごめんごめん。騙してごめんごめん。ごめん。行くよ。行くよ。ね。ぽーん。とそこで同じ遊びするの？あららら。賢くなって、落として拾ってもらうっていうの分かったね、今度は。ねえ。ねえ。いいの？遊ぶ？いいの？ねえ。遊ぶの？落として。落として。誰かの気配が感じるんやね。ふるふるふる。ね。ふるふる。落とそうと思うやろ。落として拾ってもらおうと思ってるやろ。ねえ。いいの？もういいの？もういいの？何か気になるんやね。また秋っぽいりゅうちゃんの始まりです。また秋っぽいりゅうちゃんの始まり。ね、わかった。今日はもう飽きたね。ね。